小木です。大輝です。ブラボー。さあ今日は何をやっていきますか。さあ今日はですね、はい、ですね、バッティングの中のちょっとタイミング、はい、ってかなり大事な部分になってくると思うんですけど、はいはいはい、ちょっとスイングのタイミング、ピッチャーに対するタイミングっていうよりは、うん、まずは自分のタイミングを作っていこうよということで、自分自身のタイミングを、まあ、確認していくというか、そうですね、こうなってる人はもっとこうした方がいいよっていうちょっとアドバイス的な動画になればなと思いますので、はいはいはい、早速ちょっとやっていきたいと思います。はい、はい、そしたらスイングのタイミングについて、解説をしていきたいと思うんですけども、スイングというのは、実は、ね、自分の時間というのは長ければ長いほど、いいバッターと言われています。なので、このようなスイングをしているっていう人は動画を最後までご覧いただいて、参考にしていただければなと思いますので、2パターンございますので実際にやってみたいと思います。まず1パターン目です。1、2、3、1、2、3、続いては2パターン目になります。2、3、2、3、このようなスイングを、している人はいないでしょうか。このようなスイングを、している方は、ピッチャーの指導になってしまって、なかなか打席で思ったように自分のスイングができないよって人がかなり多くいると思います。そんな方に、意識してほしいポイントというのは、自分のスイングの時間を長く作ってあげることになります。どういうことかと言いますと、先ほども素振りの時に喋っていたんですけども、1、2、3というテンポがあるんですけども、この時間をものすごく長くしてあげてください。理想は2の時間ですね。1、2、3の2の時間ですを長く取ってあげることですね。動き始めのところからここで1で2、3というように、このように2の時間をものすごく長く取ってあげられるように、自宅で練習する際や、自分で素振りの練習をする際に、意識をしてもらえたらなと思います。で、ただの普通の素振りじゃちょっとなかなか感覚つかみづらいよという人に対しては、自分のバットのグリップのエンドと自分の踏み出し足の膝ですね、右バッターだったら左足、左バッターだったら右足になるんですけども、一緒に最初くっつけます。でそこから離していってゆっくり足をつきに行きます。つけてゆっくり踏み出しに行って振る。そうすると自然に1、2、3というように2の時間がものすごく長く作れて、自分のスイングっていうのが、時間がどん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 長くなっていって、自分指導でピッチャーと対峙することができますので、自分のスイングの時間というのを長くできるように、練習をしてみてください。はい、今回この動画を見ていただいて参考にしていただき、皆さんが良い結果を出るように願っております。またチャンネル登録とコメントとグッドボタンお待ちしております。